どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日は、はい、こちら、ドン！ガズクラブ。このガズクラブプロジェクトについて、ちょっとお知らせしたいと思います。このガズクラブって皆さん聞いたことあります？実はですね、このガズレレホームページ、ここにリンク貼っておきます。ここにですね、もう随分前からガズクラブっていうところがあって、近日公開とか、詳細は近日公開、カミングスーンとかなってたんですよ。つまりそのぐらい長い時間かけてこの構想はあってですね、で、ずっと練っていたんですけど、やっぱり中でやることがいろいろね、こう難しいこともあって、やっと今回、いろんなことがこうクリアされて、このプロジェクトがスタートできるようになりました。まずこのガズクラブっていう、そのどんなことかというふうに、まあ端的に今さっと説明するんですけど、毎月600円の会費をいただきまして、ここが、まあ後で説明しますけど、まず一番の目玉なんですけど、毎月5曲のガズレレアップロードした最新曲のノートのスキャンが手に入る。これが一番大きいことなんですけど、あとはね、ライブ配信やったりとか、あの SNS を使ってコミュニケーションを取ったりとかいうなんですけど、そのもう一個のこのテーゼはですね、やっぱこのガズレレって面白いなって、この共感が、このガズレレっていうのはどんなものか、どんなことなのかっていうのを分かってる人たちだけで、こうやっぱり一個のグループを作って、その中のメンバーでいろんなこれからの面白いことを考えていく集団というか、考えていくグループ、まさにそのガズクラブっていうのはそういうこともちょっと目指したいなと思ってます。そして皆さんもそうだと思うんですけど、楽しいからどんどん広がるじゃないですか。で、そういうことの、面白い広がり方というのもみんなとこう話し合っていきたいし、まあもちろんね、演奏、この8ビットとかそういうのの自分のね、この音楽の能力を上げるということももちろんそこでサポートしていきますけれど、それと同じように、そういうふうに、この楽しさどうやったら広がっていくのかなとか、これ今 YouTube でね、世界中の方が実は見てくださってるんですよ。で、そういう人にもこうどんどん届いていって、こうインターネット上で世界と繋がって、このちっちゃいウクレレ一本で、いろんなことがこう、これから起こるんじゃないかっていう、そのワクワク感の共有、一緒にこうね、作り上げていく。つまりね、これ、みんなで作り上げていくのがガズクラブっていうのもあります。そしてまずですね、やっぱりさ、ちゃんとじゃあ、一個ずつ整理していきましょう。まず一番のこのガズクラブの目玉になるのが、はい、ガズレレの、いつも毎日アップロードしてる YouTube でこう見せる、このノートですよ、このノート、もう、ナンバー18ですよ。このノート、こうやっていつも見せてますよね。これがですね、皆さんのお手元に PDF として、ダウンロードできる。毎月5曲です。はい。で、もちろんもっと欲しいという方は、プラスで、ダウンロードできるっていうシステムにもなってますけど、ひとまずその600円の中で、これはね、なんか逆に言うと今レアだなと思って、例えばこれ、もう手書きじゃないですか。で、これ、例えばこの、今日例えばやった曲がですね、本になるのってやっぱり何ヶ月後、もしかしたら本の中にも入らないかもしれないっていう曲があると思うんですけど、やっぱこれだとですね、私もこのノートはすごくストックしてるわけでして、もう何千曲も多分ダウンロードできます。ただし、洋楽だったりちょっと権利問題に難しいものも中にはありますんで、すべてではないんですけども、ほぼ8割9割の曲は皆さんのお手元に、まあ、当然私のこの手書きなんでね、まあこの手書きが味があるっちゃ味があるんですけど、言い方変えたら字汚いっていうのは、あるんですけど、とにかくこれがやっぱり、なんていうのがいいかなと思います。なるべく急ぎますけど、あげたその日に、落とせるっていうのが一番理想ですけど、やっぱりね、翌日とかその翌日の2、3時の間にはもうすぐお手元に届けるっていうのを目指してやりますんで、そこのところがすごくこう、皆さん即座にその自分で手元で見てこう楽しめるんじゃないかな、楽しんでいただけるんじゃないという、かなというふうに思っております。それでやっぱガズレレやってるといろんな話を聞くんですけど、例えば、お子さんがもうね、子育てでお忙しい方なんで、ちょっとの隙間時間でウクレレ弾けると思った時に、それ書く時間もったいないから、やっぱりね、弾く時間にしたいなっていうことで、時間やっぱりない方もね、お仕事で忙しいとか、やっぱリラックスのためですから、もちろん書くのがすごく有効ではあるんですけど、あとやっぱりガズがどういう風に書いてるかっていうのもすごく参考になると思いますよね。このガズのノートの PDF のダウンロード5曲、こちらぜひ皆さんご活用していただきたいと思います。はい、それに付随してさっきも言ったんですけど、そのいろんなこと考えている、わけでございますけど、そのガズクラブ内だけのライブ配信、ライブ配信っていうのは、今までほらガズレレ YouTube って一方通行じゃないですか。私がこう発信して皆さん受け取るだけなんだけど、ライブ中継をやるとやっぱりこう双方向でこのコミュニケーション取れるんで、そのコメントとかメッセージを見ながら進めていくってことももちろんできるし、さらに考えているのが、こうテーマを設けた生配信とか、合同ウクレレレッスンみたいなのいいかなと思って。例えば8ビートだけをこうやりたい人が集まるライブとか、もっと言っちゃうと80年代アイドルだけをそのジャンルでくくるとか、もっと言ったら、
オフィシャルヒゲダンディズムでこの曲だけを深める、そういうライブ配信とかね、1曲ずつとかジャンルとか、そういう細かいところで、こうなんか本当にね、ニッチなところで、これやっぱなかなかガズレレ YouTube の8万人9万人のグループではなかなかできないようなことも、このグループの中でしかできないことがいっぱいあると思います。こういうことも考えながら、はい、ですからもうガズクラブというふうに、その1個のグループを作って、その中でやっていこうというふうに考えております。付随してですね、SNS、 例えば Facebook の非公開グループを、ガズメンバーだけが入れるグループを作って、その中でこういろんなこうディスカッション交わしたりするっていうのも、いろんなことできるんじゃないかなと思っております。で、やっぱり今この時代ってオンライン、やっぱりインターネットで世界中がこうつながれるすごくいい時代になってきてるわけでございまして、今そのコロナの、ね、問題なんかもあるけれども、このなかなか人に会えないっていう中で、やっぱそれでも楽しい仲間とワイワイしたいっていう、その居場所でもあると思うんですよね。その居場所で何か起こる化学反応をこう見てみたいなというか、きっとこれはね、いろんなこと起こると思います。でもちろんいろんなことこれから可能性はあるんですけど、やっぱりやってみてもういろんなことを始めていくっていうのがいいなと思ってて、まあつまりガズと皆さんでこう育てていく、ガズクラブっていうのはそういう存在に、したいなと思ってます。だからあんまりこうガッツリガッツリこれをやりますっていうふうに決め込むんじゃなくて、いろいろトライアンドエラーをしながら、なんかこう、そういうことをこう実験しながら進んでいく。この楽しさをどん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 自然的にこう広がっていくようなことも考えたいし、ガズクラブがその居場所に、皆さんの居場所とか、ベースになるのが素晴らしいかなと思っております。はい。それはガズクラブ、いよいよそのプロジェクトがスタートするということです。皆さん、ぜひですね、このガズクラブに入っていただいて、ちょっといろんなことを進めていきましょう。よろしくお願いします。さようなら、ガズでした。